私の魔球を甘く見ないでほしいね。エノハさんちゃんと投げれんすか、そのデカ乳で投げれるんですか。クソクソ低俗なツッコミしましたけど。お疲れ様です、ムービンです。今回もその恋暫定につきのゲーム実況やっていきたいと思います。前回のパートは中須翼さんと菊ヶ丘くんで、疑似的なね結婚式を挙げることで、翼さんのね願いを叶えて心残りなくなりましたと、というわけでお別れになるかなと思いきやですね、まだ菊ヶ丘くんが野球をしてる姿を見ていないということで、そこが心残りなんですという話になりました。そして今回のお話こちらですね、あの県営球場が舞台なんですけど、第18話、野球デート最後の願い、翼の最後の願い、菊くんの野球姿が見たい、それを聞きつけたみんなが球場に集まってくれたというパートをやっていきましょう。はい、お、野球するときはこの姿なんですね。あ、柳川くん、ジャージ姿かっこいいっすね。そっちに目が行く。メイノハマさんはなんでそんな、なんていうの、デカデカとメイノハマって書いてあるの、普通左側とか右上とか、なんていうの、寄ってない。なんでそんな胸にデカデカと書いてあるの。はい、球場には、俺ら二人と会長、俺ら二人はあれだ、柳川くんじゃなくて菊ヶ丘くんポジションだから、菊ヶ丘くんと翼さんが来て、会長恋愛応援委員会が全員いますよってことですね。生徒会メンバーは仕事で留守番の代わりに、コウスケが剣道部を連れてきてくれた。あー、だ、生徒会を本当は呼びたかったけど、ちょ、仕事があるんで剣道部の部員を呼んできましたってことですね。まだまだ人足りないね。9対9で18人難しいっすね、それは。球場でこの人数はさすがに少ないね。待たせたわね。お、野球部の部長ですね、あの右の。その左目の眼光はどう見ても野球部部長ですね。聞きましたよ、翼姉さんが野球したいって。じゃあやっぱ野球部来るしかないね。野球部長。野球部長。野球部部長じゃなくて。みんな来てくれたの？翼姉さんのためなら何だってしますよ。ん、今何でもするって。菊ヶ丘にも勝ち逃げされっぱなしじゃいられないからな。やっぱ菊ヶ丘くん強いんだ、勝ち逃げ状態なんだね今ね。野球部長、愛されてますね。部長、ありがとうございます。これで試合ができるわね。はい、9対9揃いますね、確実に。ベンチすらいるんじゃない、あの剣道部員が何人いるか知らんけど、ベンチパターンもありえるよね。隠してみんなの協力のもと、無事試合を再開、開催することができた。これより恋愛応援委員会連合 VS 野球部の試合を始めます。え、野球部単体なの？恋愛応援会連合はあれですか？あ、恋愛応援会、ん？恋愛応援委員会連合はあれですか？あの剣道部プラス、あ、じゃない、合ってるか、剣道部プラスなぎなた部プラス、恋愛応援委員会のミックスチームですか。ポジションは翼が考え、投手はメイノハマさん、捕手は剣道部部長、遊撃手って2、3塁あたりにいる人、各塁順に、翼、コウスケ、剣道部副部長。なるほど。そして外野は、天神さんと役員さんと、剣道部の皆さんとなった。え、肩大丈夫？肩強いですか？天神さんは肩強そうだけど、役員さん肩弱そうなんだけど、大野城会長は審判。プレイボール。プレイボール、正直未経験者の集まりで競技をして、集まりで競技として成立するかすら怪しいが、最低限コールド負けは回避したい。まあそうね、もうなんでこうパワーバランスを加味したあの分け方じゃなかったんだろうね。野球部員の人たち、野球部の部員の人たちを分けるっていう考えじゃなかったんだね今回ね。ふっふっふ、私の魔球を甘く見ないでほしいね。江ノ原さんちゃんと投げれんすか、そのデカ乳で。投げれるんですか。クソクソ低俗なツッコミしましたけど。翼姉さんのチームとはいえ手加減しませんよ。ってストライク。お、え。え。お、野球部、野球部。いいぞメイノハマ。メイノハマ、なんかこの部長とメイノハマさん若干仲いいよね。若干仲いいよね。なんでそう言えるかっていうとさ、
皆さん知ってるかわかんないけど、このね、その恋保留につきとかその恋シリーズで、あのバレンタインボイスがあるんですよ。あのバレンタインボイスって言って、まあ、動画なんだけど、それでね、まあ、柳川くんは小澄さんとラブラブしてたのよ。で天神さんはなんかね、恋愛応援委員会に相談しに来てる人に対してチョコを渡すみたいなやつなので、メイナハマさんは剣道部の部長に対して渡してるんですよ。でどんな展開かはちょっとここネタバレになるんで言わないんですけど、サブストーリーなんでぜひ検索してください。 YouTube にも上がってるんで、公式サイトにも上がってるんで、あの見てください。よろしくお願いします。なのでこの二人はなんか仲がいい気がしてる、なんかできてんじゃねっていうか、作者はそれをちょっと見越して作ってんじゃねっていう気がしてる。私はもともと仲良かったしね、この二人は。チーム内でズバ抜けた運動神経を持つ井ノ浜さん、そういえばこいつ運動できるマンだった。泳ぐのも上手かったわ。そういえば俺と翼でそのフォームを改造し魔球製造機に仕上げていた。そんなことできんの？何そのフォームからそのあの投球が出るんだみたいな感じ。ストライク。井ノ浜さんの球速は決して速くない。だが軌道は投げる本人曰く全く読めない。本人が読めないの？投げる本人曰く全く読めないの。それどころかルールやサインがいまいち理解できなかったため、次にどの球種が来るのか味方ですかわからない。そしてメイノハマストレートって言ってカーブ投げるみたいな。球種が分かればもらった。あれおらーいおらーいあれ、その球は、打たれた後ですら癖を持ちまっすぐ飛ぶことはない。まさに魔球と呼んで差し支えないだろ。そんなさ、卓球じゃねえんだから卓球のさ、打ち返したはいいけど、相手が打ってきた球に回転がかかりすぎちゃってうまく相手のコート内に返せませんでしたみたいな、卓球でよくあるあの敵の回転による打球の打ち損ないみたいなさことがさ、野球で成立するんですか。菊川岡君ナイス。マジか。さすがキック。野球はもう関係ない気がするけどな。回転とか。メイノハマさんもナイスだ。いや投げたら。調子で次も取ったいか。方向は変わるけどさ、あの打つときにうまくマシン捉えにくいっていう意味なのかな。メイノハマさんの投球で1回表は無失点に抑えた。強いね。そのうち慣れてきそうだけど。スリーアウト。攻守交代。さあ打てる人はいるんですか。初心者と思って油断した。おい。ベスト8入ったんだっけ確か、菊川岡くんのチームって。菊川岡くんがいたからかもしんないけど、あの一応野球チームプレイだから、一人だけ秀でててもやっぱり意味ないと思うのね、個人的に。だから仮にもベスト8なんじゃないの。投手はこの明の浜さんにお任せなのだ。はい。1回の裏トップバッターは翼。絶対出塁するよ。トップバッターですか、見せてくださいよ。当時俺と翼はよくバッティングセンターに通っていた。先週も暇さあればこの日のために練習してたらしい。マジでガチじゃん。ガチガチに練習してきてるじゃん。その成果が存分に発揮されている。セーフ。セーフ。翼すごい。さすがよまあね、1番は絶対あの塁に出る人を採用するみたいな感じのとこあるんで、あの強い打球を打つというよりはなんかヒットを生み出す選手を1番に置くっていうのは野球の定石かな。翼は宣言通り出塁した。一塁から手を振る姿が様になっている。一方2番打者のメイノハマさんは、速攻撃沈した。本能的に飛んでくる球には手を出さずにはいられないいられないのだろう。あっさりと三振を取られてしまう動物か何かですか、そういうペットか何かですか。飛んでくる球には手を出さずにはいられないみたいな、猫における猫じゃらしみたいなことになってますけど、ちゃんとまっすぐ投げてよ。それ完全にブーメランなんだよな。お前もなんか自分で投げようとしてまっすぐ投げられないのが実質魔球になるみたいな話あったじゃん。それブーメランなんよな。目の浜がそれ言うのかまあ仇は俺が取ってやるから。柳川くんが3番ですか、つなげてくださいよ。3番打者のコウスケの出番。なぎなた部の力見せつけろ柳川。部長からの信頼の圧がすごいんよ。いまだに剣道部への引き抜きを狙ってんじゃねえかっていうぐらい信頼されてますね、柳川くん。ああ任せてください。
俺は球技全くできませんが。あ、そうなんだ。で、あ、もともと言ってたな、その声放流につきで。球技ができないんだよね、みたいな話をしてたけど。まあでも、ボールがやってくるのを見極めて、横に棒とかバットを振ることはできるんじゃないか。バッターやバターゴルフならできるんでね。あ、そういうことね。バレーとかバスケはいけんけど、バッターはできるんで、棒を振ることなら任せろと。柳川康介、さすがでございます。はい、野球の基礎から遠くかけ離れた、だけど流れるように美しいバッティングホーム。なんか若干剣道とか、なぎなたベースの振り方なのかな。打ち上げた球はどこよりも高く高く、なんてこっちゃい。犠牲フライ。それじゃ進塁できない。無理だな。犠牲フライで二塁行くの無理だね。コウスケくんかっこ悪い。おいおい、やめたれ。何やってるの？コスミさんに言いつけるわよ。言いつけるも何もいるんじゃねえの、ここに。みんな、俺への当たり強くない？コスミに言うのだけは勘弁してください。許してくださいって。めちゃめちゃおもろい、この主人公。気を取り直して、いよいよ俺の番。今日は一度でもいい、翼にホームベースを踏む喜びを味わせてあげたい。ストライクゾーンに来た球を、翼から一番離れた方向へと打ち込んだ。あ、だから出塁できるようにってこと？俺は長打こそ打てないが、守備の抜け穴を突くには自信があった。あ、だから打った球をの方向をコントロールするのはうまいんだ。むしろホームラン苦手なんだ。やった、キック。左中間、俺と翼は、1、2塁へと進む。よかった、当時の勘はまだ残っているようだ。なるほど、お前しばらくねやってないらしいからね、どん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 実力が落ちてくはずだからね、この手のやつは。お、そして次の打者は剣道部長。身長とパワーを生かしたバッティングに期待が高まる。そして右目じゃないか、左目か、私たちから、ん、私たちから見たら右だけど、本人から見たら左目が光っているんでね、その目で打球を見極めてください。頑張ってください。部長さん頑張って。あ、目の浜さんも応援してますよ。ああ、お前らの前でかっこ悪い姿は見せられないからな。はい、5番手。豪快に打ち上げて、ダメか。センターフライ。ダメか。バカだバカだ白心。剣道部長もかよ。やっぱでかい球狙おうとするとダメか。どうやら、武道コンビは、長物をフルスイングしないと気が済まないようだ。だから力入りすぎちゃって高くポーンって上がっちゃうんだね。ホームラン狙いで打ち上げるのではなく、基本的には打球は叩きつける方がいいことを教えてやらないと。あ、そうなの？ガンガンに打ち上げてホームラン狙うんじゃないんだ。そういうもんなんだ。攻守交代。おい、これ9回までやるんですか？競技として成立するか心配だったが、キウかな、キウであったかな、心配しなくていいことを心配することだね、であった、失点ゼロと奇跡的な、滑り出しだ。果たしてこの試合、翼が満足いく結果を出せるかどうか。そうね、出せるだろうか。回れ回れ。やばい、打たれた。4回の表、0対0の均衡を破り先制点を決めたのは野球部チームだった。打たれた、超ショック。メンタリティ×その魔球にも実は弱点があった。メイノハマさんの攻略法、それは駆け引きを、諦め振り続けるというものだった。駆け引きをせずに振り続ける。まぐれでも打った球が、役員さんの近くに転ばればそのまま得点となってしまう。あー、やっぱり肩が弱いから戻せないんだ。この回は、1点のリードを許してしまった。スリーアウト、攻守交代。1点で抑えてる。野球部相手に1点で抑えてるよ、メイノハマさん。実際天才なのだ。みんなみんな攻撃切り替えていこう。行こう。おお。あ、役員さん色違うね。多分学年が違うからかな。しかしこちらの攻撃はなかなか点につながらない。天神さんは毎度豪快に空振る。天神さんスポーツ苦手なの解釈一致だな。私天神さん好きなんですよ。天神さん毎回ね、私に任せなさいとか言って、なんか
あの本とかでちゃんと学んできたんだけど、うまくあの自分の力量が合わず触れず当たらなくて、なんで当たんないのよって多分バットを地面に叩きつける絵が私は想像できますね。はあ。ストライク。おもろ。はあ。どうして当たらないのこのバット。予想が当たってしまった。解釈が完全に一致してる。なんなんこのバット、バーンってやんでしょどうせ。役員さんビビって一振りもしていない。まあそういう人もいるわな。ストライク、バッターアウト。確かに打つときにその打球が自分に返ってくることもあるしな、顔面に返ってくるもあるし、打ち損じみたいな話もあるし、あの結構バット響いてくるんだよね、手にしびれるみたいな。気づけば6回が終わって0対3となっていた。あ、負けてるね。タイム、タイム。完全に天神さん解釈一致だった。何なのよこのバットって、自分のせいにしないのがめちゃめちゃ解釈一致だったな。まあでもしょうがないしょうがない、初心者なんでみんなさ。いや、メイノハマさんはむしろ大活躍だよ。3点に抑えてるのはだいぶすごいよ。どんだけ野球部弱いんって思っちゃうもん。私全然打ててない。半泣きなんだけどこのバブさん。しょうがないよ、そういう時もあるよ。負けムードが、すみません、負けムードができちゃってるよ。コールド負けしてないだけ上等だろ。まあそれはね。私はみんなと野球できて楽しいけどな。こういうのできる人とできない人がいた時にさ、できない側の人がさ、あの自分のせいでなんか試合が負けの方に向かってるって思うのが苦痛だったりするよね。こう言ってくれているが、ここまで来たら願わくば最後翼には勝利の女神でいてほしい。この区域で残り3回突入するのは避けたい。打開できる方法は。あれ、みんな何やってんの。いたぞ、確かこの人なんか300何十何キロでぶん投げるやべえ人が来ましたぞ。ゲゲ嫌いなのかね役員さんは。この耳障りな声は、なんか確かこの前も動画で見たことあるな。なんだっけな、なんか大人気 VTuber さんだ気がするんですけどね、声的に。あの Twitter もいつも見てるんで、あれもちょっとど忘れちゃったな。名前なんだっけな、パル、終わっちゃったよ。時間的には微妙な時間なんで、もう1話ぐらいやろうかな。でも多分、ここもあるから、ちょっと中途半端なんだけど、でもやっていきましょう。はい、パルタルの逆襲、サブタイつきましたけど、あの6回、裏無得点、委員会チーム、こんな危機状況でまさかあの子が登板だってる読み方、これで悪い流れをごとぶち壊せる。ぶっ壊してもらいましょう、ゲームのシステムを。あれ、みんな何やってんの。パルタルです。ムービンが全然面識もなければリプを飛ばしたこともないパルタルさんですね、ごめんなさい。はい、いつもあのおはようツイート見てるんですけど、見てはいるんですけど、あの普通にファンとして見てるので、あの特に踏み込んだことはしてません。はい、どうしてパルタルさんがここに。はい、どうしてだ。パルタル、明日始球式なの。あ、だから見に来たらなんか追っ始めてたって話。公開処刑の間違いじゃ。あれなんか確かキャッチャーがぶっ飛ぶんだよね確か。その試合来週だよね。あれ明日って言わなかった。え、来週だっけ。明日休みだ。ハンバーグ食べに行こうっと。頭空っぽピーポーが来ましたね。この人なら流れを変えるどころかぶち壊せる。いや、これ剣道部部長死んじゃうんじゃない。大丈夫。せっかくなのでパルタルさんも俺たちと野球しませんか。お、圧勝の未来が見えましたね。やったー、やるやる。いや、さすがフットワークの軽さ、これがね VTuber よ。はい、会長と野球部長に、メンバー追加の打診をするとあっさり OK が出た。翼はパルタルさんをピッチャーに、メイナハマさんをサードに配置した。プレイボール。あー、野球部員は知らないんじゃないの。あ、知ってる。はいはい、じゃあ行くよ。あ、でも毎球式来た時っていうのは、あの翼さんとデートしてる時で、その場にいたのは柳川くんと、あの役員さんだから野球部員はいなかったね。え、うおーうおー。受け切ったの、やばすぎるでしょ。ガチの野球選手が吹っ飛ぶ球よ。なんか吹っ飛んでフェンスまで行ったみたいな球だったはずなんだけど、剣道部長は衝撃で数メートル後退していったが、持ち前の体幹でなんとか踏みとどまった。
剣道部長のあのフィジカルの凄さが野球選手を超えてるんだけど。ストライク。いやストライクじゃないよ。何その四角い枠というかストライクゾーン入ったからストライクですみたいな。会長も後ろで見てんじゃねえの。大丈夫か。嘘だろ。なんて投球してやがる。本当に人間なのか。ほんまかみたいな。ほんまけってなるよね。あ、自己紹介忘れてた。はい、VTuber です。私は299年後イカ役ロボット VTuber パルタルです。このゲームやってる人はもうパルタルさん知ってるから、まあ、イカ略してくれたんでしょうね。299キロ出るんだっけ。ロボットだと。いや信じなくていいよ、信じなくていいよ。本当にロボットだと。みんなよろしくね。本当にロボットではないんだろうね。けど、まあ、この球速で投げたらロボットだと思われるな。これ残り約3回分ぐらい、今6回裏だとするなら残り4回分くらい、仮に全部ストライクだったとして、何球受けんだ、 3×3 アウトまで取る、9×4回縮36、36球これを受けるの。ストライク2。さすがパルタさん、そのまま見事に、三者三振に抑え込んだ。どっちかというと剣道部長を評価してあげてほしい。アウト、攻守交代。いやズザー言ってますけど。なんて化け物だ。剣道部長の方が十分化け物だと思うけど。でもさすがにあれは反則じゃ。大丈夫か。コウスケ、なんか言った。殺されそうな気がするんで黙っときましょう。コウスケくん、何も言ってません。何も言った気がするけど、言った気がするけど、多分朝食のメニューとかだったんじゃないですかね。ちょっと、今日納豆ご飯食べたな、あ、みたいな感じで、ちょっとふと意味わからん言葉が口に出ただけなんで大丈夫です。はーい。7回の裏、次の打順はパルタルさん。あの力強い投球だ。当然バッティングにも期待が高まる。来るぞ、チレチレー。実際どうなの、実際どうなの。全員外野と言わんばかりの勢いで全員の守備が交代していった。よーし、いきましょう。ホームラン。逆にこれはダメとか。パルタルさんは投球に合わせ、独特なフォームでバットを振った。一度空を見上げて打球を探すが、おー、消えた消えた。高く打ちすぎってこと。さすがパルタルさん、やるじゃない。もうゲームがぶっ壊れてるんですけど。んなことある、んなことある。大気圏突入してないですか。大丈夫ですか、その打球。宇宙行ってません。相手の外野もさすがに困惑して混乱している。そりゃそうだよね。上にポーン飛んでって、ん、来ないぞみたいな。これはホームランなのかみたいな。いや待って、あれはもしかして真上に上がってそのまま落ちてくる。あ、違う、落ちてるのか。よく見るとホームベースの近くで球がめり込んでいた。めっちゃしょぼい頃だ。地面に刺さってるんだ。あ、そういえばパルタルさん、バーチャルキャスト配信でバッティング超下手くそだった。そんな配信してたの。バッティング配信なんてしてることあんの、 VTuber が。それを先に言ってくれ。でもパルタルさんゴロだったら走ればいいんじゃない。パルタルさん走って。走るのは早いのかな。走るの、走るよ、野球だもん。アウト、アウトだの。野球のルールとか全然わかんないんだよね。ダメだった。パルタルさん面白い。走るの。バカ丸だし。え、299年後はないんですか、野球。なんて人なんだ。野球のルール教えてあげないとね。一塁は走り抜けていいけど、二塁は走り抜けちゃダメとかね。結局両者ともに追加点はなく、0対3のまま8回までが終了した。はい、試合もいよいよ大詰めの9回の表。打球が振るわなかったパルタルさんだったが、投球の勢いはとどまることを知らず、打つのはダメだったけど投げることは全然余裕で、絶好調。瞬く間に、2者連続三振を奪った。2者、残りラストを残してるのはなんでだ。そのパワフルすぎる投球を打ち返せるものはもはやこのグラウンドに存在しない。しかし残すところ、1人となった時最大のピンチが訪れた。何？なんと爆速の投球を受け止めてきた剣道部長が限界に達していた。キャッチャーミットはもはや原型をとどめていない。死ぬで。まだだ。おもろ。
頑張ってくれ剣道部長。ストライク2。ラストだ、耐えてくれ。もうやめてあげてよ。もうやめて、剣道部長のライフはもうゼロよ部長。お前らはそこで黙って見ていろ部長。これが俺の男としての矜持だ。さすが部長だぜ部長。じゃあバレてるもそろそろ本気出しますよ。待て待て待て、あんた撃てるもんなら撃ってみな。待て待て待て、今のままでも撃てなかったからいいじゃん、品質上げなくていいじゃん。何その SE のなんか無駄に品質上げようと凝ってくる上司みたいなやめてよ。今のままでちゃんとニーズがあったじゃん、ちゃんと撃てなかったじゃん相手みたいな誰ちょ、剣道部長のことでガチになりすぎちゃいました。剣道部員も負けっぱなしではいられない。一か八か剛速球に合わせてスイングした。奇跡的にも、待てよこれやばいんじゃねえか。奇跡的にもバットは球の下っ腹を、なぜたが軌道がやや上にぶれただけで、球の勢いは止まることはなかった。上にぶれてしまった。うわーうわー、剣道部長衝撃に耐えきれず、剣道部長は豪快に吹き飛んでいった。あとは取りはしたんだ。ミッドだったものの貫通した球が、剣道部長の懐からこぼれ落ちた。じゃあチャンス？捕手、何だっけ、捕手、なんて言うんだろう。捕手が取りこぼすと走っていいんだよね。で、打者は、何越し？お呼び越し？パルタルさん、弾送って。いけるか？え？弾送って？その声で食べればいいの？なんでさ、高性能ロボットなのにさ、耳が遠いんだ？ダメだ、分かってない。ダメだ、分かってない。めっちゃ冷静な声で言うな。拾え、メイノハマ。メイノハマさんが三塁か。任せて。わんわんわん。犬になるな。マイちゃん。あざといな。お願い。翼、受け取れ。メイノハマレーザービーム。まっすぐ投げれんのでしょ。アウト。おお、よかった。今大暴投したのかと思った。やったやった。はい、ラストチャンスですね。そして。まいちゃんナイス。やるやん。翼ありがとう。やるやん。なんと連携の取れた送球、見事だ。野球部部長が盛り上がってますね。みんなの好プレーのおかげで9回表をなんとか、無失点に抑えた。はい。そして迎えるクライマックスの9回裏、逆転するには4点以上の得点が必要。満塁ホームランよ。この手の展開、満塁ホームランしかないよ。打者を1人たりとも無駄にすることはできない。次の打順は誰だ？私ですね。役員さん、おつや。おつやムードやめて。ワクちゃんの次はパルタルの番。絶望。2アウト。終わった終わったないけど、絶対絶命のピンチである。終わっちゃっちゃけど、終わっちゃっちゃけど、これあれだよね、野球まで見切った方がいいよな。あーでもどうだろうね、これちょっと中途半端というか時間来てるんで、ここら辺で区切っといた方がいいかな。やっぱりね、次回この翼さんが最後どうなるかっていうところも大事なんで、今回ちょっと収録区切ろうと思います。はい、次回翼ありがとうというね、なかなかなんだろう、コミカルな話からやはりシリアスな話になってしまうんじゃないでしょうか。第20話翼ありがとう。9回の裏無得点、何としてでも得点につなげなくては、翼には最後の最後まで勝利の女神でいてほしいんだというね、熱い展開があるかもしれません。次回もお楽しみにということで、今回は収録ここら辺で区切ろうと思います。というわけでご視聴ありがとうございました。ムービンでした。バイバイ。